はい、皆さん、こんばんは。詐欺好き直りの飲酒動画始めていきますが、今回は、飲酒動画ではなく、タイトル通り、梅酒ですね、作っていきたいと思います。いろいろ、5種類ですね、とりあえず。今年は全部で、7種類を作ろうと思います。7種類ですね。7種類の梅酒を作りたいと思ってます。が、ちょっと2つは、まだちょっとね、まあ、秘密ということで。とりあえず5種類。用意したのは、スピリタス。です。こちらが値段が確か1800円ぐらいだったかな。はい。500ml です。そして、ラム酒。ロンリコのゴールドですね。これが1000円ぐらいだったかな。1100円ぐらい。で、ブランデー VO です。サントリーの VO。これが800、900円ぐらいか。で、ギルビージンの、37.5 度の、まあ、度数低いバージョンのやつですね。こちらが、まあ、900円ぐらいだったかな ?1000 円ぐらいか。そんで、ウイスキーです。ハイニッカです。これが900円です。はい。アルコール度数 39%。スピリタスは、アルコール度数 96%。ジンが、アルコール度数 37.5%。ウイスキーが 39%。ラム酒が 40%。そして、ブランデーが、これ、アルコール度数、37度。ということで、まあ、ということです。ではですね、この5種類をつけていきたいと思います。はい。とりあえず、これ置いといて、まあ、前回というか1年前ですね。作ったんで、まあ作り方に関しては、まあささっと、ね、ちゃちゃちゃっとぐらいで、ちょっと紹介しますけども。まあとりあえず、はかりで、しっかりと測ります。今回はですね、全部で7種類ということなんで、セリア、まあ、100円ショップですね。で、買いました、2リットルの、まあ、瓶ですね。こちらを、用意しました。はい。まあ、105円だったんで、安いなと思って、買いました。もうすでにこれは、アルコール消毒済みです。ですんで、はい。じゃあ、とりあえずですね。梅ですが。はい、梅です。青梅ですね。こちら。全部で、何キロ買ったんだっけ ?2 キロか。とりあえず2キロ買いました。はい。ということで、この2キロ。確か値段が1キロ、780円のやつですね。です。こちらをですね。じゃあ、とりあえずはウイスキーのハイニッカをつけます。400グラムの青梅を。だいたい400だから、まあ、若干超えてもいいだろう。こちらですね。400g の青梅ちゃんを入れまーす。あ、
量が少ないからね。入れて、まあ、まあ前回はね、あの1年前は、交互に、梅と氷砂糖を交互に入れてましたが、まあ、今回は、量が少ないんで、まあ、特に問題はないでしょ。で、氷砂糖です。はい。氷砂糖、とりあえず2キロ買ったんですが、まあ、こちらをですね、同じく400グラム。ちなみに今年からですね、ちょっと、量を変更しました。まあ、詳細の方に書いてあると思うんですが、酒を1に対して、梅を、0.55555kg、氷砂糖を 0.55555kg ということで、入れるという、まあ、つまり梅と氷砂糖の対比を同じにしたということですね。まあ氷だと上ですね。上に投入しましょう。はい。投入して、そして。ハイニッカちゃんを1本入れます。投入、ギリギリじゃないか。結構ギリギリだった。まあウイスキーでハイニッカを選んだ理由はご存知の通りか知らんけど、あのハイニッカが俺が大好きだからです。うん、ギリギリですね。ギリギリひたひたになりました。で、あとは蓋をまあよく閉めてですね。これは後で。よいしょ。置いといて。よし。では次はジンですね。ジンいきまーす。ギルビージンちゃん。若干あっか梅を 400g じゃねえや、 416g ですね。容量がね、ジンのギルビージンは 750ml、 さっきのハイニッカが 720ml でしたんで、まあほぼ誤差に近いですが、若干多めに416。
416。そんなもんなの？入れます。ちょっとあんまりね、梅を静かに入れた方が多分、傷がドカッと入れると、ちょっとあれなんで。優しく入れまして、ちょっとさっきみたいに、あれになると、ギリギリになると、厄介です。で、次は、氷砂糖も 416g。このね、作る過程がね、面白いんですよ。梅酒は。作る過程がね、こんなもんだよ。入れます。むちゃくちゃでけえ。これギリギリまたひたひたにならないとさすがにね、まあ多分大丈夫だと思うけどな、ひたひたにならなくても。まあでもある程度はひたひたにしとかないとさすがに問題が出てくる。平らにしてと、粉が、はい、じゃあギルビージン入れまーす。ちょっとね、今回は長めになりますよ。よいしょ。いやー楽しいね。頼むぞ。ひたひたになれよ。あ、大丈夫だ。大丈夫、大丈夫。まあ、結構ギリギリだけど。結構ギリギリだけど。まあ、梅と氷砂糖を1対1にしたのは、まあ、前回のね、あの、梅酒、飲む動画で、まあ、ちょっと、やっぱり、甘さが足りなかったと。いうことを考慮して、今年はね、まあ、一対一してみようかな、と思います。よし。次はラム酒。いきます。はい。梅。ラム酒も先ほどと同じく、容量が 750ml なので、400、ちょっと待った。416g の梅を使います。まあ、そこら辺は全部、書いておきますんで、詳細の方に、全部書いておきます。まあ、問題はないと思います。若干あれだな。梅の質が悪い気がする。結構なんか黒ずんでる。うわぁ。虫食ってんじゃねえか、これ。大丈夫か？まあいいや。
知らん。知りません。多分大丈夫だろ。多分大丈夫だ。まあ今年もちゃんと水アク抜きとかしたんで、アク抜きに2時間、うん、最初ヘタ取ってアク抜き2時間して、で乾燥させてって感じですね。416ぐらい。はい、一袋。もう一袋。でかいね。だいぶでかい。あんまりね、強めにやるとなんか瓶が割れそうで怖い。100円だから。でも100均で2リットルはいいっすよ。ダイソーには売ってなかったんだよ。セリアですね。セリア。セリアに売ってました。うわ、粉だ。めっちゃ粉。まあ別にわざわざね。氷砂糖じゃなくても、まあ、普通のね、砂糖で問題ないらしいですけどね。まあ。まあでも一応ね、氷砂糖の方がいいという話ですけどね。はい、じゃあ、ロンリコ、ゴールド、入れまーす。まあゴールドラムですね。ホワイトラムでも良かったんですけど。まあなんかゴールドラムの方がいいか。まあそこまで高いラム酒を使う必要もないですけど、まあ高い酒、まあ今回はスピリタスが高かったですけど、まあ安い酒で十分でしょ。ギリギリ。次が、ブランデーですね。はい。よいしょ。まあ、ブランデーは、なんかね、容量がね、640ml なんですよ、これ。てか、ブランデー基本的に少ないですね、容量。なぜか知らないですけど。なので、355g。
梅を入れます。355。これぐらい。まあ一応ね、うちにもね、梅はね、作ってるんです、ですが、この梅の、まあ2分の1くらいだな。ちっこいです。まあ梅干しには使ってるらしいですけどね。まあ、ばあちゃんが作ってます。そして氷だと 355g。ちょっとこれは量が少ないんで、ちょっとひたひたになるか心配ですけども、大丈夫かな。すっげえ割れそうで怖い。まあ、俺はまだ、あのね、まだこれで2回目。去年つけたのが初めてでしたから、人生初。なんで、今年で2回目と。の梅酒作りになるんで、そこまでね、上手ではないです。よいしょ。よし、じゃあブランディーまーす。でもブランディー梅酒っていうのはやっぱり人気ありますよね。ジンとかさ、ラム酒とかよりもやっぱりメジャーではある。うまいかどうか別として、まあメジャーではある。だってあのね、1.8 リットルのブランデーの、梅酒用ブランデーのなんか、パックのやつ売ってます。大丈夫か？ギリギリ大丈夫です。助かった。なんかよくわかんないけど、640ml とかなんだよね。ブランデーだけ。他のところも、他の、このサントリーじゃなくても。なんでなのかな？微妙なんです。そこら辺がよくわかんないです。まあ、いいか。よいしょ。で、最後にお楽しみの、はい、スピリタス。こちらスピリタスはなんか2チャンネルの人がやってうまかったらしいですけどね。そういうスレを見ました。よいしょ。まあ 500ml なんでちょっと少ないですけどね。はい、500ml なので、250g ですね。両方とも 250g。加えます。だいぶこういう、これ穴が開いてますね。
虫かな。よし。結構そういう穴が開いてますけど、大丈夫かな。心配になってきた。さすが安いだけある。安いって言ってもね、もっと安いのありますからね。キロ1キロ何百円、300円とかあるらしいです。で、氷だと 250g と。スピリタス、ちょっと飲んでみたい気もするけどね。まあ、あんま飲みたくない気もするけど。まだ未だに飲んだことないです。まあ、所詮ウォッカですからね。これスピリタスウォッカだよ。いわゆる。蒸留を繰り返すこと70数回。やっぱウォッカですね。まあ、無水エタノール、俺持ってますけど。無水エタノールの方が度数は高いですね。さすがに。入れまーす。ウォッカ入れまーす。ウォッカじゃねえ、スピリタス入れまーす。うん、まあ、無水エタノールと思えば、別に大したことはない。さっき俺だって無水エタノール使ったもん、消毒に。薄めてだけど。うん。まあ、ギリギリ。全部結局ギリギリだった。瓶の半分ぐらいですね。うん。辛い。ちょっと今舐めてみましたけど。締まりが悪いな、これ。よし。はい、ということで、今回はとりあえず、ね、5種類の梅酒を作ったというか、漬けたというかね、漬ける工程を紹介しました。とりあえず、まあ、半年ですね。まず味見。半年経って味見して、まあ、実際できるのは、まあ、一年後と、いう感じです。うん。とりあえず今年はもう2種類ですね。梅酒、つけます。というのは、ここで公開しますと、完熟梅酒ですね。こちら青梅なんですが、まだ未完熟の状態のやつですね。7月、近くなると、完熟梅酒っていう、まあ、黄色い梅酒が、市場に出回るそうなんで、まあ、そちらの方をね、つけて、うん。完熟梅酒、900ml。と、もう一つ、酒ではないんですが、梅ジュースですね。
梅ジュース 900ml 作りたいと思ってます。うん。900ml、まあ、900ml、うん、そうだね。まあ、とりあえずそんな感じで。完熟梅酒と梅ジュース、完熟梅ジュースですね。作りたいと思います。それでは、ご視聴ありがとうございました。